ました。今回その最後の高田市工業にこうして参戦できたことはすごく嬉しいんですけど、やっぱ一プロレスラーとして嬉しいです。よかったです。満足です。そんなわけないんですよ。負けてるから悔いも反省点もめちゃくちゃある。そんな状態で終わったこの高田市と自分の思い出です。ただ高田市が終わっても自分はまだ終わらないから、この悔しさ、この感謝を胸にこれからさらにもっともっと強くなっていきます。代表大地さん、そして本当にこの興行に携わってくれた全ての皆さん、本当にありがとうございました。シングルマッチだったから、最後このまま最高で終わりたかったのに、今日は負けてしまってとてもとても不甲斐ない。そして今年1年間 JTO ガールズで自分は最下位になってしまって、とてもとても不甲斐ない。ただこの鈴木軍さんたちが新たな旅立ちをする、そんな機会、そんな節目の時、自分も必ず来年最下位から一番になってみせます。勝つのはこのリズム。ありがとうございました。最初勝ったぞすごく自分にとっては嬉しいことですし、これからもっともっと JTO ガールズ、JTO をみんなで盛り上げていきたい。そしてそれを引っ張っていく存在でありたい。ということは、そろそろ私、稲葉友香の持つクイーンのベルト、いっちゃう？挑戦したいです。おー、いけいけ、はい、稲葉友香、
待ってろよ、待ってろよ、待ってろよ。